はい、こんにちは。今回はとっても可愛い万年筆ですね、ペリカンのですね、M205 デュオというやつをですね、ご紹介したいと思います。早速中をね、開けてみましょう。もうこの段階でね、あれでっていうようなね、色使いですよね。と中を開けますとですね、こういったパッケージが出てきますね。 M205 デュオということですね。これはですね、文章の構成とかにね、使うためにですね、割と薄い、例えば、薄い赤、薄い黄色、薄いグリーンなんかでですね、蛍光ペンみたいな感じで使うような、用途のペンですね。うわ、この色って感じですよね。で、中はこういう風に、万年筆本体ね、スケルトン、デモンストレーターとかって言われてますよね、商品としてね。それにですね、ちょっとね、もう抹茶のようなね、インクがね、ついてきております。インクとね、はい、こうしてみ方が見やすいから、インクとね、ペン本体ということですね。箱が非常にね、洒落てますよね。この中身はなんかまだ入ってるのかな。特になんかなさそうですね。それと、トリセツですね。トリセツはまあ万年筆、ペリカンさんの場合共用ということでね、万年筆です。で、このペン自体もね、吸引式ですよね。ちょっとね、バックとしては不適合かもしれないですけども、明るくするためにね、こんなのをね、ほら、すっきりと透けてみて、明かり足しましょうか。これでこんな感じでね、どうかな、これだとどうでしょう。こんな感じでね、なんか透けてますよね。で、この、ピストンでね、お尻、微線を回すとね、この中のピストンがね、クリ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 とこう、いけねいけね、本体が出てきちゃった。こいつがね、こう動いて、で、出て、で、これで吸入していくと。ですから、デモンストレーターの場合は内部の構造ももちろん分かる楽しみもあるんですけれども、実用性の面でもね、インクの残量が一目で分かるっていうね。通常モンブランにしてもペリカンにしても結構軸の色が濃いですから、よほど強い光に当てないとなかなか残りが分からないっていうところもありますから、そういう点では非常にね、実用性で使いやすい。で、ペン先はですね、ステンレススチールかなということでね、正直言いますとそんなにお高いペンでもないということで、割とこう実用的に使うのにはもってこいじゃないかなと。惜しげなく、先ほど申し上げたように、その文章の構成とかですね、落書き的に使ったりできるんじゃないかなというふうに思います。で、今回はですね、BB と言われているですね、非常に太いニブのものを私は選びました。というのもですね、このデモンストレーターシリーズは完全に透明なものとかも含めてですね、もう数本持ってるんで、今私の関心はですね、こういうちっこいペンからですね、ドバッと太い字が書けるというのを求めて、おります。はい、ちょっとね、サムネ用に綺麗に撮ってあげようかなと。あ、おっとっとっと、さすが、危ね、今握ってバンと机にやった時に折れそうでしたね。気をつけましょう。もう年取るとね、とにかくね、手にね、指紋がなくなるんでね、いろんなものがね、落ちる落ちる情けないぐらいにね、落ちますね。はい、こんな感じですね。どうでしょう。ピコッとちゃんとね、ペリカンマークは入っています。本当にね、内部構造をね、見るとシンプルですよね。昔子供の時遊んだね、水鉄砲みたいに見えないこともないですから。それでもね、やっぱり筆記具としてのね、万年筆の楽しさ、この間ね、何かのね、テレビかなんかでやっぱり万年筆紹介されてる時にね、不安の方がね、この面倒くささがいいんだよということをおっしゃってました。全く同感でございます。じゃあ早速なんですけれどもね、この
おどろおどろしいインクちょっとつけてみましょうか、書いて。で紙はですね、やっぱりあのツバメのね真っ白なやつの方がいいかなと思って、これをちょっと使ってみますね。はい、でこれはねあの文鎮代わりということでちょっとね登場させてもらってますけれども、あまりあの興味のない方は気になさらないでください。でこのインクもね、あんまりきつくないな。この間プラチナのやつは開かなかったですよ。こんな感じの色ですね、色合いですね。ほらなんかもう抹茶みたいでしょ。どちらかというとねこのペリカンさんのやつはねサラサラっとしたインクが多い中な、ここまで毒々しいって言ったら怒られちゃいますけど、ドクッとくるとねちょっとビビりますね。これ振らなくていいのかな。見てください、こんな感じで ついちゃいますね。おお。じゃあ早速 B2 部だからノリがいいかどうかわからないんですけどね、書いてみましょう。あ、薄い。これ多分映ってないかな、そちらに。もっとどっぷりつけなきゃダメ。私でわからないぐらいですよ。かけてるのはね、インクが乗ってるね、体感的なところはわかります。ほう、こんな薄いんだ。まあ、蛍光ペンですよね、これ完全にね。こう本当に塗り塗りしてあげないとこれ、あ、でも BB2 部さすが。いいですね。乗りますね。もうドブ漬けみたいになってます。今回ちょっとその B2 部の太さを感じていただくためにこの後一回洗浄しようと思ってたんですけど、もうそれどころじゃなくなってきましたね。はい、いかがでしょうか、見えますかね。こんな感じですね、薄いです。まあ、確かにね、下に印刷してあったり書かれている文字の上にこう書くわけですからね、このぐらいじゃないとこいつが目立ちすぎちゃうということで、いや恐ろしい恐ろしい。さてこいつを洗浄したらどういう具合になるんだろうかっていうことでね、洗浄した時の色の、あ、綺麗だな、あ、ライムグリーン、これもう飲みたくなりますね、のんべえの私としては。おお、ライムライム、見事なライムですな。でね、本当はちょっとねやりたくないんですけど、ちょい吸ってね、今これ吐いてる工程ですね、ちょい吸って、ああ、もう結構これ色がついてるの分かりますね。ペンシン部分のやつがねこう中に入ってくるんですね。ペンシンを外して洗えない代わりにこうやって少しね洗浄してやってるということでね、で本当はね綺麗な布でね、あんまり毛羽立ちのないものがいいんですけれどもね、私はもうこういう最近もうキッチンタオルをねもうほんと常用しちゃってます。あのモデルガンの方のね水洗いにも使えるし、うっすらとこうね緑色がグリーンがまだ残ってるのお分かりだと思うんですけども、まあ、次のね作業がありますんで、こんな美味しそうな色に、これほんと子供なんか飲んじゃうから気をつけないといけませんね。ちょっとこのエーデルシュタインインクのね、私の大好きなねこのちょっとターコイズっていうかトッパーですね、これをちょっと使ってね2分の太さの実態をほんのちょっと混じっちゃうかな、いいかなね、いいですよね。万年筆本当にね、神経質にお好きな方はねこの混ざりは絶対許さないと思うんですけれども、今日はちょっと時間の関係もあるんでここでちょっとチャレンジしちゃう。でこれで書いてみると BB2 はどうかなと。おお、あの同じねエーデルシュタインとかってそういうシリーズもののインクであればね混ぜてブレンドすることもあれなんですけれども、よくやられることなんですけれども、こういう
ちょっと成分がどう考えてもこのデモンストレーターについてきてるインクは蛍光色のあれなんで違うと思うんで、それをあんまり混ぜてしまうっていうのはやっぱりいけないことだと思うんですけれども、今日はちょっと特別にということでご勘弁ください。どうでしょう、 BB2 部のペリカンね。で、まあ先ほども申し上げたように、割と気軽にね、ギャーなんてね、太く描いちゃうこともできるし、細く描くこともできるしと、太さの違いこんなもんですね。こっち側がね、筆圧を割とかけてね、グッと描いたもの、こっちは軽くね、スッと描いたもの。まあね、ペンを立てるとね、もう少し細くね、こう描けるんですね。で、昔私が子供の時やったこのね、ペンのね、あれを逆さにしてね、こう描くっていうのはやっちゃいけないということは、大人になってからは分かりました、はい。子供の時は結構ね、それ対応してましたよね。細く描く時には逆さにしてなんてね。またそれを自慢げにね、やってるね、友人なんかもいてね。我々の世代ですと結構みんな真似っすね。例のあの学習と科学じゃない、あの、中1コースとかね、そういうのの年間購読のおまけでもらったりもしてましたからね。家にも割とね、万年筆当たり前にありましたしね。うちの母親なんかもよくね、あの事務処理とか手紙書くのに使ってましたからね。そういうまあ懐かしい時代っていうのはもう過ぎて、今万年筆は本当に好きな人がね持つのみとなりましたけれども、やっぱり魅力は褪せないですね。私は特にあのこうやっておかげさまでね、細々とね皆さんにこう動画で紹介させていただくことを通じてですね、ますます愛着が増しております。はい、ということで今度はこういう色になりますね。これすごいな、これ飲みたいな、どっちもな。ちょっとこうしてみましょうか。こんな感じで、この後ね、もちろんね、ジャブジャブと洗いますからね、この万年筆はね。もうね、こうなるとやっぱり最近ね、あのカートリッジ式のね、あの首軸が外せるタイプのものはね、セーラーさんからもね、パイロットさんからもね、お手入れキットなんかがもう出てますからね。そういうのでジャブジャブ洗える楽しさを考えると、ちょっとあの、こういう吸入式はね、楽しいんですけれども、手間かかるよねって気はしてきています。まあ、それでもね、楽しい。万年筆、しかも今日はね、またこういうね綺麗な軸の色のねもの、まあ、持ってるだけで楽しくなるね万年筆だなと思ってご紹介させていただきました。ではまた。